皆さん、おはこんばんにちは、カイジです。多分この前っていうか、絶対、うん、動画の、動画の件で、多分謝罪の動画を出したと思います。本当、申し訳ありません。深くお詫びというか、なんというか、申し訳ありません。では、バイオハザードリベーションズ2、パート、なんだろうね。パート、なんか言ってるかわかんない。もう進んじゃおう。というわけで、チェンジでいこう。よし。ね、気をつけて、床に何かいる。前回ね、やられちゃってさ。あそこに何かいる。気をつけて。ね、前回やられちゃって。俺がね、とんでもないしでかして、やっちゃったあの件。ねえ。ほんと、おかしかったよ。はあ。いて。おいて。やりにくい。よっしゃ。走んな。おう、キリに頭がった。あ、避けんな。はいし、来た。よし。ちょっとやられちゃったな。よし、回復。ナタリアチェンジ。まだいるな。おりゃ。よし。はい。あれですね。じゃあやっていきましょう。さあ、私の出番だ。あ、いや、前より違う。はい。はい。いって。ナタリアナイス。違う違う違う。すっげえな、ナタリア。やーべ。ナタリア強いな。あれいない。徘徊してる。あ、気づいちゃった。あざっす。あざっす。ご提供ありがとうございました。と、サクサク進んじゃうよ、俺は。あ、そっか。あ、そっか。そういえば。思ってみれば、そうだった。先に行っても、なんもなかったんだ。おっしゃ、じゃあ戻ろう。よし。もうね、ここはね、片付いたからね。ああ、スイスイ進んじゃうよ。よし、進んじゃうよ。よいしょ。はい、戻ってまいりました。増えてる。なんね。何？ちょっと待って。なんもなかった？マジで？弾入ってる？あ、やべ。弾ねえな。あ、違う。よし、行くか。あ、マグナムじゃない。危ない。よし。じゃあ、どこだっけ？あ、どこ？あ、違う、ミスった。あ、何回連続ミスったー。死ね。あ、やべ、死ねって言っちゃった。どうぞ前で。私に触れるな。あ、ちょ、待って。何回やられてんの。ここにやろう。やっと死んだか。やられてないだぞ。くそー。やばいな。
通れないじゃん。おもちゃだ。こいつを止めないと進めないな。そういうことか。どうやって止めんの？あれ、そういえばこれ上がってなかった？ということはね、気にせず行こう。パーツボックスないよな。OK、行こう。よいしょ。あ、そっか。ラタリアの方がいいな。なんかアイテムとかあったらね。あ、そっか、こっちから進んだんだか。よいしょ。こっちは鍵がかかっている。よし、あ、よいしょ。結局だった。走っちゃおう。こっちから行けるか。ナタリア、こっち来い。しゃがみ撃ち。威力倍増。というわけでいこう。マジヘッドショット一発。いいね、ヘッドショット。止めないとか。いかれてるな。やだ。あーまたか。またか。マジでか。ああ、もう要所気をせん。つけて、床に何かいる。はあ、分かっているさ。もう俺は撃つ。もう知るか、撃つ。ちょっとここまで進んでシャゲの実。どっから来る？最初お前から死ね。お前から死ね。次よ。はいよー。はい、決まりました。もう容赦せん。いってナタリア遅いよ。始末してやるぜ。嘘。はいはい、ありがとうございます。よし、行こう。ダメだ。あ、そういえばこっちにも言ったんだった。しゃがみ撃ちでいこうか。早い。よっしゃー。連続ヘッドショット。きた、これ。行こうね。ここから行かれてるな。うおーっと、うおー。はーい、いいね。ちょっとこっちから入るか。よし、よっと。走って走って、よいしょっと。よしよし、こう。いけないじゃん。なんかね、あ、いたじゃない、あった。ハンドガン。バーディー、ハンドガン見っけたよ。よっしゃ、行こう。よっしゃ。よし、ちょっと。早いね、ナタリア、動き。素早いわ。ということは、まさか。あっちのドアに行かないといけないことか。うおーっと。一段落ついたな。お前をよっしゃ。
連続。よし、オッケー。はっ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 は。まあね、この私にかかればな。うん。たやすい御用だよ。これなんだろう。これ押すタイプなんだよな。おっ、馬鹿げたおもちゃだ。こいつを止めないと進めないな。進めないな。進めないよ、本気で。どうすんの？ちょっと話違うぞ。あれはなんだ？これはなんだ？こっちから入るパターンね。よっこらせ。し。あ、こっちからいちいち行かなくていいんだ。よし。これでいい？上出来だ。もっと褒めろよ。もっと褒めてあげてもいいじゃないか。で、こっちから行くっていうことね。単独で行くのはまずいな。ナタリアナタリアナタリアなんで入ったのナタリアなんでまた行ったのあっちに。ああ、排除されたね。よっしょ。なんかアイテムない？パーツボックスで、アイテムはない。オッケー。何これ？この邪魔さえなければ外に抜けられそうだな。なんだろうな。ほんと誰がやったんだよこれ。マジ誰が。もう空気読めないわ。ごめんなさい、俺ですこっちなんか光ってなかった？あ、光ってた。グリーンハーブいるよね。逃げよう。俺はテイクダウンで倒したいんだ。行くぞ。テイクダウン目指し。嘘だろ。よしよし、オッケー。オラオラ進んでいくぜ。オラオラバックアックバックアック。早い。はい。よし、オッケー。あれなんかサックサクだな。俺サックサクだ。あ、噛んだ。サックサクだな。よし、いいね。よし。あ、ちょっと待って。なんて。脱北を測った、被験者、J だよ。J でやってるよな。読み方は J だ。J0385 を射殺。死体は放棄所として排除。放棄じゃない、間違えた。廃棄物だ。廃棄物として排除。処理だ。もう、頭の中がぐっちゃぐちゃ。2階入り口。1号、じゃあ、ここから行くっていう感じかな。で、これ何？よ
よし、真ん中。早いな。